わーすごでい。中央に今マットですが、はい、葉っぱがね、はい、顔を出しています。でそこにですね、それだけだとやっぱりちょっと物足りないので、はい。お、さらに大きな。こういった石をうわ、置いてあ結構大げると、きな石ですよこれ。そうこれを入れてちょっと風景みたいな形で、風景ですか？作っていく。どんな風景なの？根元を隠してあげると首みたいな部分ですよね。そうですね。もう本当に葉っぱだけが見えるぐらいにした方がいい。そうですか。そっか、これがどんどん伸びていくんですよね、後で。なんでその辺余白も考えた上で、なるほど。はいはい。